ト部分をご覧いただきますと、スカートを履いているように見えます。こちらは雪かきをするもので、スノープラウと呼んでいます。ヘッドマークには解除のプレートがついています。解除の文字を書いたのは栃木県出身で日光親善大使でもある書道家の楊風花さんです。お待たせいたしました。SL 解除版の登場です。ここで一旦停止してから電車内へ運転いたします。SL 解除版機関士さん、機関助手さんお疲れ様です。よろしくお願いします。東武鉄道では SL 解除版を見たら手を振ってくださいと皆様にお願いをしています。電車内入線の際、ぜひ手を振ってお出迎えをお願いいたします。SL 解除号が電車内へ入線いたします。見学の皆様、ぜひ手を振ってお出迎えお願いします。電車内へ入線しますと、何だか指摘をお願いします。指摘の違いをお楽しみください。なお、鉄の音が大きいかも小さいかも覚えていることがあります。その辺から2つに注意してください。SL 解除号の指摘の使える距離は約 7km です。
します。これより15時5分発、お手入れタッチを手で2枚前地域として発売いたします。お手入れタイムは2017年8月10日に営業運転が開始となり、下今市稲川温泉駅間 12.4km を駆け抜けています。お手入れ会場は停車台から出発いたします。この後も頑張って走ってください。いってらっしゃい。皆様手を振ってお見送りをお願いいたします。本日はお忙しい中、SL 会場をご覧いただきありがとうございました。次回は SL 会場前のご乗車をお待ちしております。